1917年、ロシア革命の結果、レーニンにより人類初の社会主義政権が世界に誕生した。1918年、レーニンら革命派と反革命派の間で内戦勃発。22年まで続き、両軍の死傷者は累計300万人ほどとされる。1922年、ソ連・ソビエト連邦が成立。南米と東南アジアの全領域と同等の面積を持つ超巨大国家が成立。2240万2200平方キロメートルは世界最大。1931年から32年、大飢饉発生も外貨発作に食料を輸出。結果、ウクライナを中心に500万人以上の死者を出す。指導者スターリンに非難が集まる。1930年代、権力を失う危機を感じたスターリンにより大粛清が始まる。政敵の暗殺を契機に一般民衆まで2000万人を殺害。1941年、世界史史上最大の陸戦が独ソ間で勃発。粛清しすぎで司令官のいないソ連軍は当初階層に階層を重ねる。1943年、スターリングラード攻防戦で形勢逆転。あまりの激戦で市内の人口は60万人から1万人にまで激減した。1945年、勝利するもソ連国民3000万人が戦死。なお第二次世界大戦で敗戦国となった日本国民の死者数は300万人ほどとされる。戦後1、独ソ戦勝利で権力盤石のスターリンはアメリカと冷戦を開始する。東側諸国のドンとして世界の半分を影響下に。戦後2、女性の教育を平等に整えた。現代かと思うほどの先見性だが、第二次世界大戦で20代男性人口の 95% を喪失したからであった。1953年、スターリン死去。後継フルチショフが彼の悪業を暴露。東側諸国民はソ連支配からの脱却のため動乱を起こす。1957年、世界初の人工衛星スプトーニク打ち上げを成功させる。ソ連の科学技術力を全世界に知らしめることに成功。1964年、農業政策失敗でフルチショフが失脚。ブレジネフが最高指導者に。その後、建国以来初めて比較的平穏な時代に。1979年、新ソ政権支援名目でアフガニスタンに10万の軍で侵攻。駐留10年も失敗し、国力をいたずらに消耗し、後の崩壊の一因となる。1985年、経済の悪化、外交内政の破綻が顕在化した85年、ゴルバチョフが最高指導者に就任。ペレストロイカ。大胆な改革が必須と考えたゴルバチョフは、ペレストロイカと呼ばれる思想言論の自由を認める改革を始めた。グラスノスチ。また硬直していた経済や政治を活性化するための改革、グラスノスチも推し進めた。改革の結果、言論の自由は共産党批判を苛烈にし、経済の自由はかえって混乱を招き、生産性を下げ、食料不足を招いた。1986年、所持した核兵器数が史上最高を更新。アメリカの約2倍の4万発の核兵器を持つ。中国の200倍、イスラエルの1000倍。1986年、同じ1986年、史上最大の原発事故がチェルノブイリで起きる。関連死を除いても1万人が亡くなった。1987年、バルト三国、エストニア、リトアニア、ラトビアが独立を宣言。その後、他の東側諸国にも独立の動きが波及。1989年、ソ連崩壊前夜の象徴的事件が起こる。ベルリンの壁崩壊だ。すでにソ連には国力も求心力も、そして未来も何もなかった。1991年、ゴルバチョフが最高指導者を辞任。約70年に及び存在した超巨大国家ソ連は、
ここに消滅することになった。